この子は今何してるでしょう？答えはベッドの下におもちゃを取りに行って出てこれなくなったでした。わかった人いたかな？こんな感じの家族のかわいいエピソード、よかったらコメント欄で教えて。フォロー&いいねよろしくね。